This is a supplementary video for video diary number 400. They might live in submarine bases, which is a story for today. Hiroshi Hayashi, Hamama City, Japan. This is Delta Sierra Juliet. Is there any known traffic below 5,000 feet? No known traffic. Seems to be a large aircraft below 5,000 feet. What type of aircraft is it? I cannot confirm. It's four bright, seems to me like landing lights. The aircraft has just passed over me at least 1,000 feet above. Is there any Air Force aircraft in the vicinity? Seems to be playing some sort of game. He's flying over me. Delta Sierra Juliet, it's not an aircraft, it's... Can you describe the aircraft? As it's flying past, it's a long shape. Cannot identify it. It has such speed. It's before me right now, Melbourne. How large would the object be? Seems like it's stationary. What it's doing right now is... orbiting. The thing is just orbiting on top of me. It's also got a green light and a sort of metallic-like
It's shiny on the outside. It's just vanished. That strange aircraft's hovering on top of me again. It's hovering and it's not an aircraft. Hello, this is Hiroshiyashi, Hamamatsu City, Japan. Today's story is about ETs behind so-called disappearance incidents of planes and its evidence and proof. Believe it or not, I show you some serious fact that connect this incident with ETs or extraterrestrials. 航空機失踪事件の背後には ET、つまりエイリアンが絡んでいた。その証拠と証明。謎の航空機失踪事件は後を絶ちませんね。今も昔も謎の航空機失踪事件は続いています。で、そうした航空機失踪事件の裏で ET が絡んでいたという話です。今日はこのビデオの中でその証明をします。どうかご覧ください。画像は2013年に国際宇宙ステーションから撮られた UFO、つまりブラックナイトと呼ばれている UFO です。この UFO について宇宙ステーションから剥がれた断熱材であると説く人たちがいます。が、これは断熱材ではありません。合わせてその証明もこのビデオの中でします。さらに1978年にオーストラリアで起きたフェデリック・バレンティッチ失踪事件にはやはり ET が絡んでいました。その証明もこのビデオの中でします。で、今皆さんにご覧いただいているのがいわゆるブラックナイトと呼ばれている UFO です。この UFO について、まあこれはですね、ISS から剥がれ落ちた断熱材のブランケットと言ってますけども、ブランケットの一部であると、そのように説く人たちがいます。そしてこれは UFO ではないと。まあそういうふうに、まあ、考えている人たちがいるわけですね。まあそう結論出すのはほんの少し待ってください。これと同じものがですね、1978年、その遡ること35年前にですね、オーストラリアのオツエで写真に撮られています。これがその写真です。新しい写真が手に入りましたので皆さんに紹介します。中央の写真に小さく写っていたものが3枚目では大きく写っています。この、まあ、オツエで撮られた、まあ、この UFO とですね、そして先ほどのブラックナイトと比較してみますと大変興味深いことがわかります。まあ、左がですね、1978年オツエで写真に撮られた UFO です。そして2013年、35年後ですね、ISS から撮られたブラックナイトの写真です。まあどちらも偽物か、あるいはどちらも本物か、あるいは左のを真似して右の、まあ、写真をですね、捏造したかって、まあいろんな可能性が考えられますが、まあその前にこの両者を皆さん比較してみてください。ここに突起物がありますね。そして形は全体として同じであると。そういうことになります。で、もう一枚の写真と比較してみます。で、今度は、右上ですね。右上の、まあ、ブラックナイトと比較しています。左は、オツエで、1978年に撮られた写真です。こうして比較しています。で、角度が違いますから、圧縮、伸ばしはやりましたけど、それ以外の、まあ、小細工はしていません。そして比較してみてください。形が同じだことがわかりますね。ということは、これら両者が偽物であるか、両者が本物であるかという、まあ、その択一の問題になってくると思います。ブラックナイトは ISS から剥がれ落ちた断熱材ということになります。が、そう判断するのは待ってください。1978年にですね、フェデリック・バレンティッチという、まあ、パイロットがですね、オツエ岬で消息を絶ちます。で、メルボルンからオツエ岬、そしてキングアイランドに向かう途中で、まあ、バレンティッチはですね、消息を絶ちます。で、これがその、まあ、事件の始まりなんですね。1978年10月21日のことって、1日、ISS からブラックナイトが捉える35年前ってことになります。で、これが詳細、それを伝える、まあ、記事ですけども、
その実際の更新記録は、まあ、ここにつなげておきますから、どうかお聞きになってください。まあ、いろんなこと言われてますけども、事故ではありませんね。This is Delta Sierra Juliet. Is there any known traffic below 5,000 feet? No known traffic. Seems to be a large aircraft below 5,000 feet. What type of aircraft is it? I cannot confirm. It's four bright, seems to me like landing lights. The aircraft has just passed over me at least 1,000 feet above. Is there any Air Force aircraft in the vicinity? Seems to be playing some sort of game. He's flying over me. Delta Sierra Juliet, it's not an aircraft, it's... Can you describe the aircraft? As it's flying past, it's a long shape. Cannot identify it. It has such speed. It's before me right now, Melbourne. How large would the object be? Seems like it's stationary. What it's doing right now is orbiting. The thing is just orbiting on top of me. It's also got a green light and a sort of metallic, like, it's shiny on the outside. It's just vanished. That strange aircraft's hovering on top of me again. It's hovering and it's not an aircraft. で、ここで雑音が入り、バレンチッチの飛行機は消息を絶ちます。がですね、その消息を絶つ20分前に、オツエ岬で写真を撮っていた人がいました。それがロイ・マニフォルドという人なんですね。そして、そのロイ・マニフォルド氏が撮った写真の中には、UFO が映り込んでいました。これがその写真です。一枚目には何も映っていないと思われます。しかし二枚目には、左上にかすかに白いものが見えますね。そして三枚目にはそれが大きく右上に映っています。で、これが何であるかですけども、またこれもいろんな説があります。まあ最終的には雲ということになったわけですね。で、ここに映り込んでいる UFO と断言していいですけど、UFO と ISS が捉えたUFO と比較してみると、その両者が全く同じであることがわかります。すなわち、ISS が捉えたブラックナイトは、実はその35年前にですね、オーストラリアのオツエ岬で現れていたということになります。で、ここが重要です。結論です。もう一度、この両者を見比べてみてください。左がオツエ、35年後の、これ、右がですね、ISS から撮られた写真ということになるわけですね。で、この両者は突起物まで同じです。そして形も正確に同じなんですね。ということは、先ほど言いましたように、この両者が偽物であるか、両者が本物であるかということになるわけですけども、この両者の間につながりがあるとは考えられません。なあち、バレンティッチの事件も、それから ISS から撮られた、まあ、ブラックナイトも本物であるということになるわけですね。これが論理の帰結になります。もう一度よく見比べてみてください。上が、まあ、UFO です。そして左下がバレンティッチ。そして右下が ISS から撮られた UFO です。が唯一一つだけ別の可能性があるとするならばですね、いわゆる NASA が、NASA から漏れ出たというこの写真がですね、いわゆる1978年のバレンティッチ事件ので撮られた写真を元にして作られた捏造写真ということになります。しかしそんなことは考えられますか？考えられませんね。ということは、この両者は同じ UFO であり、すなわち、この二つの事件は同じ事件であるということになります。もう一度、世界で起きている失踪事件を見てください。こうした失踪事件は、まあ、これらすべてがね、その裏に UFO、エイリアンが絡んでいたということは断言できませんけども、こうした失踪事件が、その都度、時々起きているということは事実ですね。これらの事件の裏に UFO が絡んでいるということは断言できませんけども、さらに、なんて言いますか、絡んでいないとも、まあ、さらにですね、断言できないということになるのではないでしょうか。というのはこのビデオの結論です。すなわち、失踪事件の裏には、エイリアン、ET、すなわち、エクストラテリアルが絡んでいたということになります。これが今日皆さんにお伝えしたかった話です。
続くビデオはバミューダトライアングルの謎についてのビデオです。どうかご覧ください。一部ダブりますけども、お許しください。それでは、Bye for now. Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamama City, Japan. Bermuda Triangle in Mystery. Why not? It's true. 謎のバミューダトライアングル。真実なのか、信じてないのか。ますます真実味を帯びてきました。1978年の10月21日、一人のオーストラリアンパイロットが、オツエ岬の先で消息を絶ちます。フェデリック・バレンティッチです。彼はメルブルの近くの空港からですね、単独で訓練飛行に出かけます。そしてオツエ岬でですね、を通り越したあたりで消息を絶ちます。その時の実際の録音をお聞きください。This is Delta Sierra Juliet. Is there any known traffic below 5,000 feet? No known traffic. Seems to be a large aircraft below 5,000 feet. What type of aircraft is it? I cannot confirm. It's four bright, seasonally like landing lights. The aircraft has just passed over me at least 1,000 feet above. Is there any Air Force aircraft in the vicinity?Seems to be playing some sort of game. He's flying over me. Delta Sierra Juliet, it's not an aircraft, it's... Can you describe the aircraft? As it's flying past, it's a long shape. Cannot identify it. It has such speed. It's before me right now, Melbourne. How large would the object be? Seems like it's stationary. What it's doing right now is...orbiting. The thing is just orbiting on top of me. It's also got a green light and a sort of metallic, like, it's shiny on the outside. It's just vanished. That strange aircraft's hovering on top of me again. It's hovering and it's not an aircraft.重要な部分ですから、公式の記録をここに紹介します。
こうしてフェデリック・ヴァレンティッチは消息を絶ちます。が、そのフェデリック・ヴァレンティッチがメルボルンの管制塔と連絡を取る20分前にですね、同じオッツウェイの岬で写真を撮っている人がいました。それがマニフォールドという方なんですね。そしてそのマニフォールドの撮った方の写真には UFO が写り込んでいました。これがその写真です。で、何であるかということが、まあ、いろいろ議論されましたし、マニフォールド自身もこの写真を撮った時には気がつかなかったそうですね。現像してみて初めて分かったそうです。で、この写真には重大な謎が隠されていました。もう一度検証していますが、自殺なのか、事故なのか。自殺なのか、事故なのかですけども、もう一度、その当時のですね、管制塔とのやりとりを聞いていただきたいと思うんですけども、自殺は考えられませんね。では、これは何かということになるんですよね。関係があるのかないのか。実は、2013年に NASA の写真がですね、NASA が保有していた写真が外にリークされました。これがその写真です。一応消し忘れということになっていますけども、分析してみたらこのような写真が写っていたというわけです。そしてその中の一枚が、このいわゆるオツエの岬で撮られた写真と一致しました。これから皆さんにその写真をご覧いただきますけども、これこそまさに百聞は一見にしかずということになります。一連の写真の中にこのような写真が混ざっていました。角度を揃えてみますと、この両者は全く同じであるということになります。ということは、互いに連絡をあったとは思われませんので、1978年にオツエの岬で撮られた写真と、そして2013年にリークアウトした写真がですね、同じだということです。言い換えますと、これらの二つは、実際の UFO ということになるわけですね。で、フェデリック・ヴァレンティッチは自殺したのか、それとも操縦ミスによって死んだのか。もう一度皆さん、先ほどの、まあ、管制塔とのですね、やりとりを聞いてみてください。この管制塔の、とのやりとりを聞く、まあ、範囲ではですね、フェデリック・ヴァレンティッチは、ごく、まあ、冷静に、交信をしているように見えます。自殺する人の、まあ、なんて言いますか、ように、声には聞こえません。また、操縦、まあ、未熟でですね、霧もみ状態になって海へ突っ込んでいったと。その時に、自分の飛行機の光を見間違えて UFO と思ったと。という説は当たりませんね。というのは、霧もみ状態になる前に、フェデリック・ヴァレンティッチは UFO を目撃しています。もし霧もみ状態になればですよ。まあ混乱状態ですからね。わーとか、ギャーとかというような声、というかそういう雰囲気があってもおかしくないわけです。セスナーは軽い飛行機です。ですから、霧もみ状態になってからこのような交信をしたということは考えられませんね。言い換えますと、操縦のですね、未熟が原因であるとは考えられません。そう考える方がまあ無理がある、わけですね。もっと言えば、こじつけなんですね。で、もう一度この声を聞いていただきたいんですけども、この直後に、フェデリック・ヴァレンティッチは消息を絶ちますが、これで自殺説は消えますね。で、この話で、にわかに信憑性を帯びてきたのが、バミューダ・トライアングル。次々と飛行機や船が捕獲されたバミューダ・トライアングル。まあ、この絵は想像図ですけども、まあ、このような形でですね、飛行機が捕獲されると。船も捕獲されると。目的はわかりませんけども、そういうことが起こりうる。起きたということになるわけですね。で、もう一度この写真を見ていただきたいんですけど、左が1978年の、いわゆるオツエ岬で撮られた写真です。右が NASA から流出した UFO の写真です。2013年ですね。で、これらの両者が同じ、まあ同じと見ていいわけですけど、同じとなったら、まあこれはもう偶然の量範囲を超えまして、まあ必要十分条件に、まあなってくるわけです。ということですね、バミューダ・トライアングル、もう一度見直してみる必要が出てきたわけです。
皆さんご存知のバミューダトライアングルです。まあ今では話題にする人もいませんし、単なるなっていますか、偶然の重なった事故であるというのが一般説になっています。しかし本当にそうでしょうか。プエルトリコ、バミューダ、フロリダ半島の先、この3点をつないだのをバミューダトライアングルと言います。で、私はもう一度、このバミューダトライアングルについて検証し直してみることにしました。というのもですね、私のライン理論によっても、このバミューダトライアングルは無視できません。テオティワカンとウェストポールをつなぎます。そして、テオティワカンとギザをつなぎます。この間の角度は正確に 60.00 です。まっすぐ上へ行けばギザ。そして今度はウェストポールと北極をつなぎます。バミューダトライアングルはちょうどその中に、まあ、なんて言いますか、掃除系の形で入り込みます。まあ、ただの三角形ではないということですね。ライン理論でもう一度考えてみます。これはエイリアンが使っていた、正二十面体の使っている正二十面体の地球儀です。で、ここにウェストポールを持ってきます。ややずれますが、というのは直線的であるのと球面的であるのの違いですけども、左がテオティワカンになります。テオティワカンからギザに向かって直線を引きます。ここで折り回りますけども直線です。その間の角度は正確に 60.00 です。そして、間30度取ってまっすぐ上へ行きますと、ノースポールを通って、ほぼですよ、これは。モヘンジョダロへと向かいます。しかしその間の角度は 30.00 になります。テオティワカンからモヘンジョダロは 30.00 です。そして、今度はイースター島をつなぎます。イースター島、テオティワカン、モヘンジョダロはほぼ一直線に並びます。そして、それぞれの間の角度はこのようになります。モヘンジョダロ、ギザの間は60度です。そして、ウェストポールとその間の角度も60度です。そして、その間に、バミューダ・トライアングルがこのように位置するということなんですね。ですから、まあ、このライン理論に従っても、まあ、ここに何があってもおかしくないと言いますか、特別な場所であることは、これでわかります。古いビデオですけども、以前検証したビデオです。どうかご覧ください。バイ。Wikipedia explains about Frederick Valentich's disappearance in 1978 as follows. 20-year-old Frederick Valentich disappeared while on a 125-mile training flight in a Cessna 182L light aircraft over Bass Strait,in Australia on Saturday the 21st October 1978. Described as a flying saucer enthusiast, Valentich radioed Melbourne Air Traffic Control that he was being accompanied by an aircraft about 1,000 feet above him, that his engine had begun running roughly, and finally reported,It's not an aircraft. There were related reports of a UFO sighting in Australia on the night of the disappearance. However, Associated Press reported that the Department of Transport was skeptical a UFO was behind Valentich's disappearance and that some of the officials speculated that Valentich becameDisoriented and saw his own lights reflected in the water or lights from a nearby island while flying upside down. In this video, I, Hiroshi Hayashi, prove with evidence that Frederick Valentich was kidnapped by Black Knight
And I, Hiroshi Hayashi, also would like to tell you where Frederick Valentich now most likely, together with the fact of the underwater base of Black Knight.1978年、オーストラリアのオツエ岬先で20歳のパイロットフェデリック・バレンティッチがセスナ 182L とともに消息を絶ちました。それについてはいろいろ言われていますが、この動画の中で私、林博士はフェデリック・バレンティッチを連れ去ったのはブラックナイトと呼ばれる UFO であり、かつ現在、そのフェデリック・バレンティッチがいると思われる場所を特定できましたので、皆さんにお知らせします。ブラックナイトの基地は、ブラジル・コラレス島の近くの海中にありました。ブラックナイトの基地は、ブラジル・コラレス島の近くの海中にありました。広志林、浜松市、ジャパン。外堀を埋めなければなりません。で、コラレスのですね、UFO 襲撃事件を調べていたときにですね、その内容がですね、1561年に起きましたニュルンベルグのウィアルマ UFO の空中戦の内容と似ていることに気がつきました。で、私はですね、コラレスの、事件を調べる過程の中で、もう一度ニュルンベルグの事件を調べ直してみました。まあ、最大の共通点はですね、多種多様な UFO が同時に、まあ、数多く現れて、一方は、まあ、UFO 同士の戦争をしたということ、もう一方は人間を襲ったということなんですね。で、コラレスというのは、アマゾン川の河口のある、まあ、島ということになっています。で、まず皆さんにニュルンベルグへ案内します。まあ、ここで1561年、ちょうどルネサンス、まあ、後期に差し掛かる頃ですね、奇妙な事件が起きました。まあ、空中戦と言われています。で、ここで、この事件がですね、なぜ、まあ、現在私たちが知るところとなったかと言いますと、まあ、当時のですね、新聞記事が残っていたわけですね。それが、まあ、スイスの公文書館に保管されていたということです。で、ここで1561年に何やら大変なことが起きたようですね。で、これは以前私が調べてまた翻訳した、まあ、事件なんですけども、まあ、ここではですね、まあ、このような事件が報告されています。まず、外堀を一つ埋めることにしました。まあ、要するに、このニュルンベルグの事件も、それから、コラレスの UFO 襲撃事件も実際にあったということをですね、皆さんに、まあ、分かっていただきたいために、このニュルンベルグの空中戦の事件を取り上げました。で、この事件の特徴は今言いましたようにですね、まあ、明け方からですね、まあ、奇妙な形、様々な形の UFO が、まあ、空に乱舞して互いに戦争したということです。で、その経緯を、まあ、簡単に説明しておきます。まあ、この事件そのものについてはね、もうすでに私、動画化してきちんと発表していますので、詳しく、まあ、お知りになりたい方は、どうぞそちらの動画の方をご覧になってください。で、ここですよね、いろんな形の奇妙な形が、まあ、空で乱舞したと。そして、それが新聞記事になったってわけですね。まあ、当時はカメラなどというものありませんから、木版画に刷られてですね。そしてそれが、まあ、新聞記事となったというわけです。で、スイスのチューリヒの古文書館に、まあ、収録されていると、まあ、所蔵されているということですね。で、まあ、出どころは間違いないということです。ここですね、十字型、球形、二つの三日月型、黒い槍型、いろいろな、まあ、UFO が、まあ、入り乱れて、まあ、戦ったということです。まあ、それに対して、まあ、否定派の人たちは、まあ、これは、ただ単なる何かの見間違いであるというようなことで、まあ、いつも例によって例のごとく否定しているわけですね。まあ、しかしってことなんですね。当時の人が懸命に、こうしてその時起きた事実を、まあ、伝えようとしたということなんですね。まあ、そういったその熱意を感じたらですね、そうも安易に否定してはいけないということです。まあ、ともかくも、まあ、ここにこうした事件が、まあ、この1561年にね、こうした事件が、まあ、
ニュルンベルクで起きたということです。で、まあ、いろいろな色をしていたと。あるいは三角形並んだりという形で、まあ、ここでですね、注意していただきたいのはですね、UFO といっても、まあ、いわゆる、まあ、なってますか、定型的な UFO ではなくて、様々な形の UFO が、まあ、繰り返しになりますけども、その空に乱舞したということです。様々な形ですね。でまあ、このように、まあ、私の記憶といいますか、調べた範囲では、様々な形の UFO が現れたのは、このニュルンベルグ、いわゆる、まあ、空中戦が初めてではなかったかと思います。あるいは、他にも記録があるかもしれませんけれども、ともかくも記録として残っている事件の中では、このニュルンベルグ事件が最初ではなかったかと思います。で、まあ、これがニュルンベルグの事件のあらましです。まあ、翻訳、全文翻訳しておきましたので、興味のある方はまた、後でゆっくりとお読みください。そして最後に、まあ、ケリがついたと言いますかね。まあ、戦争が終わったわけです。で、最後に、ここですね。黒い槍のような物体が目撃された。ここが重要だと思いますね。黒い槍のような物体が目撃されたと。そういうことなんですね。ということは、まあ、この空中戦で、まあ、勝ったのは黒い槍のような物体の UFO 側であったということになるのではないでしょうか。まあ、ここからはね、まあ、この当時の人が神の印を見たんだということで、まあ、このように記事を締めくくっています。今、ここに紹介しているのはですね、その当時の記事をですね、一度英語に訳したものをさらに私の方で日本語に翻訳したものです。で、あの世は永遠のものであり、私たちは神の子として生きるっていうことが、まあ、締めくくりとして書いてあります。これが、ニュルンベルグの空中戦の、まあ、記事ということになります。そしてその記事と合わせて、まあ、版画が残されていました。これがその版画です。まあ、新聞記事に載った版画ってことになるわけですね。で、まあ、様々、大小様々、色様々な、いわゆる UFO が乱舞したということですね。そしてその戦いが長く続いたということです。で、この様々な形っていうところが、まあ私以前これ、このニュルンベルグの空中戦の事件を調べているときに気になりました。まあ、いろいろな形の UFO が現れていたということです。で、この事件と、まあ、1997年に起きました、コラレスの、いわゆる、襲撃事件と重なっていきます。で、ちょっとまた分け道にそれますね。で、これがコラレスの、まあ、ブラジルでね、起きましたコラレスの、いわゆる襲撃事件ですね。インベージョン。英語の方では、インベージョン、侵略事件と書いてあります。まあ、ここがコラレスです。この辺りがですね、島のようになってるんですね。まあ私、河口の川かと思ったんですけども、川で遮られて島のようになっていると。まあですからこれをコラレス島というわけですけどもね。ここで1977年に大変な事件が起きました。で、まあ場所が割と、てか特定できなかったんですけども、このようにね、宇宙人のエイリアンの顔が、まあ落書きされた壁があるということで、コラレス島をここに特定しました。地図の上では中央、やや上あたりですね。そしてその当時の事件を報道する、まあ、新聞記事ということになります。まあ、この中に当時、まあ、カメラでね、写真に収めていた方がいらっしゃいましてね、まあ、このように紹介されているということです。まあ、ちょっとこのコラレスの、いわゆるまあ UFO 襲撃事件についても、まあ、皆さんに知っておいていただきたいと思います。1977年、コラレス島で起きた、まあ、何ヶ月も続いた事件だったそうですね。ですから、まあ一応1977年ということになっています。で、まあ、その事件のあらましを皆さんに読んでいただきますけど、この事件の特筆すべきところはですね、まあ、先ほど言いました、そのニュルンベルグの UFO の、いわゆる空中戦と同じように、様々な形の、あるいは色の、あるいは大きさの UFO が現れたということです。あるものは光っていたし、中にも、まあ、光ってないのもあったというふうに、この記事の中には書いてあります。で、まあ、例によって例のごとくね、ブラジル政府によって観光令が敷かれ、それは、まあ、別のものであるということが説明されたんですけども、1990年代の終わりになってね、まあ、その当時の事件が、まあ、
公文書が公開され、そしてその事件があったということが、まあ、公に認められるようになりました。で、当時のことをですね、こうして、まあ、証拠やる絵に描いて、まあ、説明する人も現れたりしましてね、事件の全貌が明るみになってきたわけですけども、まあ、UFO がですね、人間を攻撃したと思われる事件はあまりないんですけどもね。まあ、しかしこの事件について言えば明らかに人間を攻撃し、そして、まあ、2000人近くいた、住民のうちですね、被害に遭わなかったのはほんの数人にしか過ぎなかった。あるいはということと、それから何人かの人が、まあ、その UFO の攻撃によって亡くなっているということですね。で、当時、まあ、光線のようなものを当てられて、胸や顔に怪我をした人もいたと。まあ、そうした記録も残っています。まあ、こうした、その、まあ、目撃証言による、まあ、目撃者によるね、絵も紹介されています。で、これがコラレス、まあ、UFO 襲撃事件ですけども、このちょうど中央あたりの、まあ、ところですね。そしてこうした写真がたくさん撮られまして、そうしたものが、まあ、紹介されて現在紹介されています。で、まあ、見てご覧になってわかりますように、確かに形は様々ですね。でも、色も様々だった。大小も様々だったということになっています。この、いろんな、その多種多様な UFO が現れたという点で、先ほどの1951年のニュルンベルグの UFO の、いわゆる空中戦の事件と、まあ、オーバーラップといいますか、重なっていくわけです。まあ、私の印象ではね、UFO というのは現れるときには単一の形で、まあ、同じようにして現れるんだと思ってましたんですけども、この二つの事件がですね、そうしたその常識をひっくり返してくれました。すなわち、まあ、まあ、いろんな形の UFO があるということですね。そしてそれが同時に現れたということです。今、ちらっと見ましたんですけども、あれは実際の写真のようですね。当時カメラを持っていた人がいましてね、そして、まあ、構えて撮っていたということだそうです。で、まあ、こうしたカラー写真も当時、まあ、撮られていたということになります。まあ、私が学生時代、まあ、今から50年近く前ですけども、白黒写真が普通でしたね。カラー写真なんていうのは当時のお金でも70円。っていうふうに値段を覚えてますけども、まあ、高価だったんですね。で、まあ、ですから、カラー写真っていうのは、1970年代においては、大変珍しいということです。まあ、しかし、このようなカラー写真も撮られていたということですね。そして、こうして、実際に光線を当てられて、怪我をし、皮膚がめくれている人も出てきたと。そして、その後ですね、まあ、いわゆる気を失うわけですけども、目を覚ましてみたら、倦怠感と虚脱感と、が現れたということを証言なされておられます。で、これもこの、その時撮られた写真だそうですね。いわゆるまあ襲ってきた時に撮ったんだそうです。まあ、そこでちょっとはここで比較してみますね。どういうことかということなんですね。で、ニュルンベルグと、それからコラレスの、いわゆるまあ、事件ですね。上がニュルンベルグです。ドイツですね。で、ここにまあ、1561年に UFO がある。右がコラレスです。で、まあ、並べて皆さんにご覧いただきますけども、左がニュルンベルグです。そして右がコラレスけども、ここで注意していただきたい点はですね、まあ、いろいろな形の UFO が、まあ、現れたという点です。まあ、比較してみると、まあ、大変興味深いんじゃないかと思いますね。で、まあ、1561年という、まあ、年月ですよね。ちょうど、まあ、ミケランジェロが、はい、っていうのが、活躍して終わる頃ですよね。で、右がコラレスです。晩年ですね。そして左がニュルンベルグです。で、この様々な形の UFO を並べて見て、まあ、右の方は写真ですからね。比べていただくとわかりますように、まあ、こうした UFO がですね、ニュルンベルグとコラレスに現れたということです。で、私はどうもこの、いろいろな形の UFO が現れたという点で、ここに引っかかりを覚えるわけですね。ということで、このコラレスの事件をまた調べ直していました。その過程の中で大変な事実が浮かんできましたので、これから皆さんにゆっくりと紹介しますが、まさに驚愕すべき事実ということになります。で、左が最後にまで残った、まあ、槍型の UFO ということになるわけです。で、まあ、コラレス、右の方はですね、今ご覧いただきますように、まあ、いろんな形の UFO が現れたということですね。定型がないということです。で、これ表面も何かザラザラした感じがしますね。まあ、こうした UFO は現在よく知られた UFO の、まあ、形に似ていると思います。が、繰り返しになりますけども、ポイントはいろいろな形の UFO が同時に現れたという点です。そしてそれがニュルンベルグとコラレスをつないでいるということですね。で、比べてみます。これがニュルンベルグ
の、まあ、版画ということになります。空に、まあ、いろいろな UFO が表現されています。それで、まあ、調べてみますと、コラレスの方でも同じような形の UFO が現れているわけですね。もちろんコラレスの方はこれ写真です。下から光線を走ってますね。これも額、光線を走っているのが見えたんだそうです。これが葉巻型ということになります。このような形で UFO がコラレス上空に現れたと。何ヶ月もかかってね、渡ってその現れて人間を攻撃したという点で、まあ、待ち構えていた人たちがですね、かがり火を焚いたり、花火上げたりして追い払おうとしたけども、無駄だったということだそうですね。まあ、ともかくその過程の中でこうした写真が、まあ、たくさん撮られたということです。まあ、ほとんどはですね、何かしらの記録によれば、軍がやってきてみんな没収していたということだそうです。まあ、それでもこうした写真が生き残ったということですね。で、比べていただきますと、やはりこう、定型がないと言いますか、形が定まってないということですね。まあ、記録通り、様々な形の UFO が、このコラレスに1977年に現れたということです。まあ、バレンチッチの事件はその1年後ということになりますね。ちょうど1年後です。で、私はこのコラレスをもう一度調べ直していました。繰り返しになりますけれども、その過程で、実は驚愕すべき事実が浮かび上がってきました。またもう一つ脇道にしておりますけど、結局はこの槍型の UFO が、まあ、ニルンベルグの空中戦では、まあ、勝者ということになるわけですね。で、まあ、他の UFO は地上に落下して燃えたというふうに記録にはあります。で、この槍型で気になったのが一つありますので、皆さんに紹介します。実はこれと同じ形の山があるんですね。以前からこれの山が大変気になっていまして、まあ何度も紹介してきました。これは私はアローザンと矢の山と勝手に呼んでいます。大きな山なんですよ。で、この山がですね、いわゆるまあ、矢の形をしているわけです。そして、その左下にマリ共和国があるんですね。ドゴン族の。そして、これがナスカラインです。ナスカから引いてきますと、赤い線がですね、この、山を貫きます。イコール、この山は、正確にナスカの方向を向いているということになります。緯度経度はここに示しておきますから、皆さんもご自身で確認してください。で、これは私は人工造成山だと思います。その理由がですね、この槍の形をした山からですね、ナスカに線を引いてみるとわかります。ナスカの、まあ、一番大きなグランドクロスというのがあります。この縦の長さが、縦がですね、十数キロあります。横も同じく十キロ近くあります。で、この横ラインですね、今これからアローザンから引いてきた線を皆さんにご覧いただきます。これが今ご覧いただきましたアローザンから引いてきた線です。この線はまっすぐ、正確に、寸分の狂いもなく、このナスカの十字架の横線と重なります。なおかつ、このナスカの横線はアローザンの方向を向いているということになります。まあ、その近辺には、まあ、いろんな、まあ、謎めいた場所があります。それについては別のところで紹介しましたので、またそちらをご覧になってください。要するに、このアローザンというのは、ただの山ではないということですね。そしてそれが、ニュルンベルグの、まあ、版画の中に書かれたものと似ているということです。そこでですね、この、いわゆるまあ、コラレスのですね、動画を調べているときに、私は大変なものを発見しました。まあ、まさかこんなものをね、発見するなどとは思っていなかったんですけども、まあ、これはですね、当時の模様をですね、いろんな方の証言を交えて、そしてまあ、ですか、ドキュメンタリー風に仕上げられた、まあ、動画ということになります。で、私も見たとかね、それからドクターがね、特にそのコラレス島で治療に当たっていたドクターが積極的に証言しておられるみたいですね。で、その時の様子をこうして語っておられるわけです。これ実、この英語そのものは、私はドキュメンタリーではないのかなと思います。当時の記録、映画というよりはね、別の記録によりますと、映画なんかも2、3本あったんだけども、それは没収されたと、まあ、あります。あるいは、ブラジル政府によって公開されたのかもしれません。ともかくも、この映画の中に大変なものがこれから出てきますから、皆さん注意深くご覧くださいね。瞬間、出てきて瞬間に終わりますから。が、林浩司はそれを見落としませんでした。この瞬間がですね、大変な事実へと繋がっていきます。今までの、まあ、コラレス、並びに、ニュルンベルグ、並びに、そして、フェデリック・バレンティッチ事件の、まあ、謎を解く鍵となっていきます。注目はご覧くださいね。もうすぐ現れてきます。で、こうして記録映画がなされ、作られたわけですけども、3、2、いいですか？注目はご覧ください。瞬間に始まって瞬間におります。鳥が飛んでますね。この矢印のところです。いいですか？瞬間ですよ。はい、見えましたか？下から上に何か上がってきましたね。もう一つあります。ほら、上がってきましたね。もう一つ来ますよ。いいですか？下から上に上がってきますよ。これは鳥ではありませんよ。上から下は鳥は急降下しますけども、下から上は鳥は急上昇はしませんのでね。今度は10倍速で見ていただきます。こんなものが映り込んでいたんですよ。コラレスの記録映画の中に。いいですか？もう一度見ますよ。10倍速です。はい、ここですよ。注意深く見てくださいよ。10倍速です。いいですか？上がってきますね。上がってきますね。上がってきますね。上がってきます。これが重大な、まあ、証拠となったわけです。
鳥が飛んでいます。一見鳥のように見えます。今度は途中でポーズして皆さんにご覧いただきます。ポーズしました。少し目を上げたり、まあ、サイドを上げたりしてみます。これは鳥ではありませんね。注意深くご覧くださいよ。鳥の形ではありませんね。そこを確認してくださいよ。否定派の人たちはこれを鳥と言うでしょうけども、鳥なんかではありません。私も何度も、まあ、見ました。下から上に急速度で上昇していきます。下から上ですよ。上昇していきます。ポーズをしています。色を変えています。さあ、この形をよく見てください。そして上昇していきます。急上昇していきます。まあ、先ほどの動画がノーマルなスピードですから、ほんの瞬間の間にピュンと上がったという感じですね。まあ、このコマ数では2、3コマの間に下から上に上がったということになります。で、この物体に見覚えがありました。この物体に見覚えがありました。いいですか皆さん。この物体に注意してください。これは偶然映り込んでいたんですよ。そして私、林浩が偶然発見したんですよ。まあ、ほとんどの方は鳥だと思ったんでしょうね。で、この形と、そして、フェデリック・バレンティッチの事件の時に撮られた、オツエの岬でですね、当日、夕方ですね、そのオツエの岬で写真を撮っている人がいましてね、その失踪事件の夕方ですね、そしてその写真の中に、その UFO が映り込んでいました。これをそれから皆さんに紹介します。詳しくはこのフェデリック・バレンティッチ事件もね、全文私が翻訳して紹介してますので、興味のある方はご覧になってください。ここにその UFO が映り込んでいました。この写真を撮った方はですね、その写真を撮った時には、この物体には気がつかなかったそうです。後で現像してみたら映っていたということなんですね。この物体なんですね。で、まあこれは写真ですから、またあの写真によって見る角度によって違いますから、まあ、反転してみたり、横縮めをしたりしてみました。それは構わないと思いますよ。そして比べてみますと大変よく似てるのわかりますね。が、もう一つ忘れてならないのがブラックナイトです。まあこれもですね、まあアポロ計画の中で偶然映り込んだものですけども、これをまあ NASA の方は、毛布だというふうに説明しています。宇宙飛行士も口を揃えて毛布だ、毛布だと証言しておりますけど、こんな毛布のはずがありませんね。ブランケットのはずがないんです。比べてみてください。さあ、右の方がブラックナイトと呼ばれている UFO です。そして一番左がですね、77年の、まあ、ドキュメンタリーの中に映り込んでいた左がですね、まあその謎の物体で中央が、1978年、1年後にですね、フェデリック・バレンティッチの、まあ、事件のあったその夕方にですね、オツエの岬の先で写真を撮っていた人の写真に映り込んでいた UFO です。比べてみてください。ここが重要です。今日のポイントということになります。この3つの UFO を比べてみてください。これは三つが偽物か、あるいはこれら三つが本物かということになりますと、私は三つとも本物だと判断します。では比較してみますね。一番左が、まあその映り込んでた、まあ私が発見した UFO。右が、これがブラックナイトです。コラレスの、いわゆる記録映画の中に映り込んでいた UFO と右がですね、そのブラックナイトの写真です。ただ左はですね、いつ撮られたものかは特定できませんでした。記録映画ですからね。まあ、後で挿入した画像ってかという可能性もあるわけです。動画という可能性もあるわけです。この辺りをしっかり比べてみてください。全く同じですね。中央の、まあ、画像は、横縮めに対して多少手を加えましたけども、左右の画像は全く手を加えていません。ただ明度を少し上げてみて見やすくはしました。もう一度比べてみてください。いいですね。同じですね。同じですね。私は同じと判断しました。ただ、角度がやや違うからという感じです。そして、まあ、同じということになりますと、実はコラレスにですね、このブラックナイトの基地があると判断しても良いということになります。左のこの UFO はコラレスの海中と言いますかね、海岸先から、急上昇してきたものだということです。まあよく言われますようにエイリアンの基地はですね、海中にあるということですね。もう一度このコラレスに戻ってみます。ブラジルのコラレス。この、まあ、岬、この湾がどうも怪しいですね。そしてここはウェストポールからわずか100キロしか離れていません。私が言う最重要拠点のウェストポールからわずか100キロしか離れてないんですよ。まあ地球の拠点ということになりますね。もう一つその画像を見てください。これノーマルです。これでここで、5倍速にして、そしてやはりポーズ、これで今5倍速です。また上がってきますから注意してくださいね。この辺りから UFO が上昇していきます。鳥が飛んでますからね、鳥のようにも見えますけども、この速度で鳥は急上昇することはできません。注意深く見てください。下がりましたね。出てきました。上がってきます。どんどん上がってきます。まあ、コマごとにポーズしてみました。
これが UFO だということですね。同時にこうした写真も撮られている。なあち、フレデリック・バレンティッチを誘拐したブラックナイトに乗っていたエイリアンというのは、こういう顔をした、こういう、まあ、姿の、まあ、エイリアンであったということにもなるわけです。これで、フェデリック・バレンティッチ事件と、また、その、コラレス UFO 襲撃事件と、まあ、繋がっていくわけです。まあ、少し興奮しましたけども、コラレス UFO 襲撃事件においてはですね、多くの住人の人たちが、UFO は海中から上がってきたと、説明しています。証言しています。つまり彼らの基地は海中にあると考えることはごく自然なことではないでしょうか。まあ、その中にブラックナイトの基地もあると考えることも、まあ、ごく自然なことではないでしょうか。形が一致します。そしてその形はですね、フェデリック・バレンティッチ事件の時に、まあ、偶然写真に撮られた UFO の形と一致します。まあ、このようにして、つながっていくわけですね。まあ、ということで、まあ、現在ですね、まあ、フェデリック・バレンティッチはどこにいるかと私は聞かれましたら、一番怪しい場所はこのコラレス沖合の、ブラックナイトの海底基地であるということになります。いかがでしょうか。まあ、とてもこの動画も、まあ、UFO の存在を証明するのに、重要な動画となると思います。それでは皆さん、Bye for now! The Valentich disappearance. On October 21st, 1978, civilian pilot Frederick Valentich was flying his Cessna 182 over the Bass Strait between Victoria and Tasmania. Just after 7 p.m, Valentich contacted Melbourne Flight Service stating a larger aircraft was hovering above him in close pursuit. Melbourne radioed back confirming there was no known aircrafts within the vicinity.But Valentich continued to describe the larger aircraft following him, saying it had four bright landing lights and was flying at around 1,000 feet. Was moving closer towards him and acting as if the pilot was toying with him. Suddenly communication was lost to the Cessna after Valentich said, Strange aircraft hovering on top of me again. It's hovering and it's not an aircraft.Officials have determined Valentich was undergoing some sort of disorientation and had actually collided with the ground. And others have theorized he staged this as either a suicide or an attempt to start a new life, creating the UFO story in order to keep people talking. One popular theory is a UFO had been following the Cessna and had either accidentally or purposefully collided with Valentich's plane or had abducted him. Whatever the explanation, Valentich or his crash site were never discovered.And it is assumed he fatally crashed into the water. で、実はですね、このフェデリック・バレンティッチ・セスナ失踪事件が起きる7年前の1971年にですね、私は友人の D 君とですね、同じケープ・オツウェイで、まあ、大変不可解な経験をしています。それを今日皆さんに告白します。その動画は29分49秒後から始まります。どうかご覧になってください。Hello, this is Hiroshiyashi Hamamatsuri, Japan. Today's story is about ETs behind so-called disappearance incidents of planes and its evidence and proof.
Believe it or not, I show you some serious fact that connect this incident with ETs or extraterrestrials. 航空機失踪事件の背後には ET、つまりエイリアンが絡んでいた。その証拠と証明。謎の航空機失踪事件は後を絶ちませんね。今も昔も謎の航空機失踪事件は続いています。で、そうした航空機失踪事件の裏で ET が絡んでいたという話です。今日はこのビデオの中でその証明をします。どうかご覧ください。画像は2013年に国際宇宙ステーションから撮られた UFO、つまりブラックナイトと呼ばれている UFO です。この UFO について宇宙ステーションから剥がれた断熱材であると説く人たちがいます。が、これは断熱材ではありません。合わせてその証明もこのビデオの中でします。さらに1978年にオーストラリアで起きたフェデリック・バレンティッチ失踪事件にはやはり ET が絡んでいました。その証明もこのビデオの中でします。で、今皆さんにご覧いただいているのが、いわゆるブラックナイトと呼ばれている UFO です。この UFO について、まあこれはですね、ISS から剥がれ落ちた断熱材のブランケットと言っていますけども、ブランケットの一部であると、そのように説く人たちがいます。そしてこれは UFO ではないと。まあそういうふうに、まあ考えている人たちがいるわけですね。まあそう結論出すのはほんの少し待ってください。これと同じものがですね、1978年、その遡ること35年前にですね、オーストラリアのオツエで写真に撮られています。これがその写真です。新しい写真が手に入りましたので皆さんに紹介します。中央の写真に小さく写っていたものが3枚目では大きく写っています。この、まあ、オツエで撮られた、まあ、この UFO とですね、そして先ほどのブラックナイトと比較してみますと大変興味深いことがわかります。まあ、左がですね、1978年オツエで写真に撮られた UFO です。そして2013年、35年後ですね、ISS から撮られたブラックナイトの写真です。まあどちらも偽物か、あるいはどちらも本物か、あるいは左のを真似して右の、まあ、写真をですね、捏造したかって、まあいろんな可能性が考えられますが、まあ、その前にこの両者を皆さん比較してみてください。ここに突起物がありますね。そして形は全体として同じであると。そういうことになります。で、もう一枚の写真と比較してみます。で、今度は、右上ですね。右上の、まあ、ブラックナイトと比較しています。左は、オツエで、1978年に撮られた写真です。こうして比較しています。で、角度が違いますから、圧縮、伸ばしはやりましたけど、それ以外の、まあ、小細工はしていません。そして比較してみてください。形が同じだことがわかりますね。ということは、これら両者が偽物であるか、両者が本物であるかという、まあ、その択一の問題になってくると思います。まあ、これに対してですね、NASA 周辺からはですね、こうした動画が発表されています。まあ、これはどういうのかと言いますとですね、いわゆるまあ、ブラックナイトと言われているその物体はですね、宇宙人が操縦するような宇宙船のようなものではなくて、ISS から剥がれ落ちた断熱材であると。まあ、そのように説明しているわけであります。で、まあ、その当初ですね、このあれはなんだといったその宇宙飛行士自身も登場してですね、まあ、そのあれは断熱材が飛んでいったから、あれはなんだと言ったんであって、そのブラックナイトではないんだ、そういったものではないんだということを、まあ、こうして説明しているわけですね。で、まあ、その黒い影になるのは太陽光線のがですね、直接当たるからそのように見えるだけだとかと、まあ、いろんな、まあ、理由付けをしているみたいですね。まあ、それをまあ、信ずるか信じないかというよりもですね、まあ、ブラックナイトと言われている、写真がまあ、このような形でですね、リークして、私たちの目に留まってるわけですけども、あとは、私たちの判断ということになるのではないでしょうか。例えばこの写真を見てですね、これが本当に断熱材なのかということになるわけですね。まあ、なんて言いますか、その物体の後ろから、噴射光のようなものがあって、そこから、なんて言いますか、光が漏れ出ているようにも見えるわけですね。まあ、さっき繰り返しになりますけども、NASA の方は、これは断熱材であって、黒く見えるのは、まあ、宇宙では光の反射がないから、っていうことを説明しています。
でもこうした写真って言いますか、動画が発表されているということですね。そして一方、まあこうした写真をですね、リークして発表した人もどこかにいるわけですね。で、そうして現在、私たちがそれを見ることができるんですけども、その前のブラックナイトとですね、私自身が、これはバイ・ハヤシヒロシなんですよ。発見したんですけども、それと、バレンティッチ事件の時にですね、偶然撮られた、その写真の物体が、形が同じであるということなんですよね。まあ、それをどう判断するかは、皆さんの問題かと思いますけども、まあ、ブラックナイトって一般的に言うときにはね、まあ、今回のそのブラックナイトだけではなくて、まあ、以前からね、言われ、まあ、ブラックナイトという、まあ、奇妙な黒い、その宇宙船が宇宙空間を漂っている、まあ、飛んでいるということは、よく指摘されています。で、その中の一つが、今回、まあ、ここで紹介したブラックナイトということになるわけです。つまりですね、まあ、両方ともバレンティッチ事件で見られた、その、ブラックナイトって言いますかね、UFO と、それから ISS から偶然取られて、それがリークしているブラックナイトがですね、同じかどうかということになってきますとですね、両方とも偽物か、あるいは両方とも本物かという、まあ大きな択一の問題になってくるわけですね。現在のブラックナイトをですね、バレンティッチ事件の、撮られた写真を元にして作られたとは、とても考えられないという点で、まあ林浩氏はそのように判断しています。で、ここですね、流れ去っていくものは何だと言ったのは別にブラックナイトのことではなくて、断熱材のことであるというふうに、まあこういうふうに説明しているわけです。まあ、で、今これに映るのが、実際これ断熱材だと思われます。まあこうした写真も一方でね、発表して、これが断熱材だと。これを、まあブラックナイトだというふうに見間違えているんだというふうに、まあ説明しているわけです。つまり、繰り返しになりますけども、両方とも本物か、両方とも偽物かということになりますと、まあ私は両方とも本物だったというふうに考えています。まあ最後にもう一度ブラックナイトのリークされた写真を見ていただきたいと思います。下のその日本語はですね、英文版の方のナレーションを私が翻訳したものです。で、このビデオを見る限り、ブラックナイトは ISS から剥がれ落ちた断熱材ということになります。が、そう判断するのは待ってください。1978年にですね、フェデリック・バレンティッチという、まあ、パイロットがですね、オッツェ岬で消息を絶ちます。で、メルボルンからオッツェ岬、そしてキングアイランドに向かう途中で、まあ、バレンティッチはですね、消息を絶ちます。で、これがその、まあ、事件の始まりなんですね。1978年10月21日のこと、1日、ISS からブラックナイトが捉える35年前ってことになります。で、これが詳細、それを伝える、まあ、記事ですけども、その実際の更新記録は、まあ、ここにつなげておきますから、どうかお聞きになってください。まあ、いろんなこと言われてますけども、事故ではありませんね。This is Delta Sierra Juliet. Is there any known traffic below 5,000 feet? No known traffic. Seems to be a large aircraft below 5,000 feet. What type of aircraft is it? I cannot confirm. It's four bright, sesame-like landing lights. The aircraft has just passed over me at least 1,000 feet above. Is there any Air Force aircraft in the vicinity?Seems to be playing some sort of game. He's flying over me. Delta Sierra Juliet, it's not an aircraft, it's... Can you describe the aircraft? As it's flying past, it's a long shape. Cannot identify it. It has such speed. It's before me right now, Melbourne. How large would the object be? Seems like it's stationary. What it's doing right now is...orbiting. The thing is just orbiting on top of me. It's also got a green light and a sort of metallic, like, it's shiny on the outside. It's just vanished. That strange aircraft's hovering on top of me again. It's hovering and it's not an aircraft.で、ここで雑音が入り、バレンティッチの飛行機は消息を絶ちます。がですね、その消息を絶つ20分前に、オツエ岬で写真を撮っていた人がいました。
それがロイ・マニフォルドという人なんですね。そしてそのロイ・マニフォルド氏が撮った写真の中には UFO が写り込んでいました。これがその写真です。1枚目には何も写っていないと思われます。しかし2枚目には左上にかすかに白いものが見えますね。そして3枚目にはそれが大きく右上に写っています。で、これが何であるかですけども、またこれもいろんな説があります。まあ最終的には雲ということになったわけですね。で、ここに映り込んでいる UFO と断言していいですけど、 UFO と ISS が捉えた UFO と比較してみると、その両者が全く同じであることがわかります。すなわち ISS が捉えたブラックナイトは、実はその35年前にですね、オーストラリアのオツエ岬で現れていたということになります。で、ここが重要です。結論です。もう一度この両者を見比べてみてください。左がオツエ、35年後のこれ、右がですね、ISS から撮られた写真ということになるわけですね。で、この両者は突起物まで同じです。そして形も正確に同じなんですね。ということは、先ほど言いましたように、この両者が偽物であるか、両者が本物であるかということになるわけですけども、この両者の間につながりがあるとは考えられません。なあち、バレンティッチの事件も、それから ISS から捉えた、まあ、ブラックナイトも本物であるということになるわけですね。これが論理の帰結になります。もう一度よく見比べてみてください。上が、まあ、UFO です。そして左下がバレンティッチ。そして右下が ISS から捉えた UFO です。が唯一一つだけ別の可能性があるとするならばですね、いわゆる NASA が、NASA から漏れ出たというこの写真がですね、いわゆる1978年のバレンティッチ事件ので撮られた写真を元にして作られた捏造写真ということになります。しかしそんなことは考えられますか？考えられませんね。ということは、この両者は同じ UFO である。すなわち、この二つの事件は同じ事件であるということになります。もう一度、世界で起きている失踪事件を見てください。こうした失踪事件は、まあ、これらすべてがね、その裏に UFO、エイリアンが絡んでいたということは断言できませんけども、こうした失踪事件が、その都度、時々起きているということは事実ですね。これらの事件の裏に UFO が絡んでいるということは断言できませんけども、さらに、なんて言いますか、絡んでいないとも、まあ、さらにですね、断言できないということになるのではないでしょうか。というのはこのビデオの結論です。すなわち、失踪事件の裏には、エイリアン、ET、すなわちエクサチュリシーズが絡んでいたということになります。これが今日皆さんにお伝えしたかった話です。続くビデオはバミューダトライアングルの謎についてのビデオです。どうかご覧ください。一部ダブりますけども、お許しください。それでは、Bye for now! Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamama City, Japan. Bermuda Triangle in Mystery. Why not? It's true. 謎のバミューダトライアングル。真実なのか、真実でないのか。ますます真実味を帯びてきました。1978年の10月21日、一人のオーストラリアンパイロットが、オツエ岬の先で消息を絶ちます。フェデリック・バレンティッチです。彼はメルブルの近くの空港からですね、まあ、単独で訓練飛行に出かけます。そして、オツエ岬でですね、を通り越したあたりで消息を絶ちます。その時の実際の録音をお聞きください。This is Delta Sierra Juliet. Is there any known traffic below 5,000 feet? No known traffic.Seems to be a large aircraft below 5,000 feet. What type of aircraft is it? I cannot confirm. It's four bright, seems to me like landing lights. The aircraft has just passed over me at least 1,000 feet above. Is there any Air Force aircraft in the vicinity? Seems to be playing some sort of game. He's flying over me. Delta Sierra Juliet, it's not an aircraft, it's...Can you describe the aircraft? As it's flying past, it's a long shape. I cannot identify it. It has such speed.
It's before me right now, Melbourne. How large would the object be? Seems like it's stationary. What it's doing right now is orbiting. The thing is just orbiting on top of me. It's also got a green light and a sort of metallic, like, it's shiny on the outside. It's just vanished. That strange aircraft's hovering on top of me again. It's hovering and it's not an aircraft.重要な部分ですから、まあ、公式の記録をここに紹介します。こうして、フェデリック・ヴァレンチッチは消息を絶ちます。が、そのフェデリック・ヴァレンチッチが、メルボルンの管制塔と連絡を取る20分前にですね、同じオッズウェイの岬で写真を撮っている人がいました。それがマニフォールドという方なんですね。そして、そのマニフォールドの撮った方の写真には UFO が映り込んでいました。これがその写真です。で、何であるかということが、まあ、いろいろ議論されましたし、マニフォールド自身も、この写真を撮った時には気がつかなかったそうですね。幻想してみて初めて分かったそうです。で、この写真には、重大な謎が隠されていました。もう一度、検証していますが、自殺なのか、事故なのか。自殺なのか、事故なのかですけども、もう一度、その、当時のですね、管制塔とのやり取りを聞いていただきたいと思うんですけども、自殺は考えられませんね。では、これは何かということになるんですよね。関係があるのかないのか。実は、2013年に NASA の写真がですね、NASA が保有していた写真が外にリークされました。これがその写真です。一応消し忘れということになっていますけども、
分析してみたら、このような写真が写っていたというわけです。そしてその中の一枚が、この、いわゆるオツエの岬で撮られた写真と一致しました。これから皆さんにその写真をご覧いただきますけども、これこそまさに、百聞は一見にしかずということになります。一連の写真の中に、このような写真が混ざっていました。角度を揃えていますと、この両者は全く同じであるということになります。ということは、互いに連絡をあったとは思われませんので、1978年に、オツエの岬で撮られた写真と、そして2013年に、リークアウトした写真がですね、同じだということです。言い換えますと、これらの二つは、実際の UFO ということになるわけですね。で、フェデリック・ヴァレンティッチは自殺したのか、それとも操縦ミスによって死んだのか。もう一度皆さん、先ほどの、管制塔とのですね、やりとりを聞いてみてください。この管制塔の、とのやりとりを聞く、範囲ではですね、フェデリック・ヴァレンティッチは、ごく、冷静に、更新をしているように見えます。自殺する人の、なんて言いますか、ように、声には聞こえません。また、操縦、未熟でですね、霧もみ状態になって海へ突っ込んでいったと。その時に、自分の飛行機の光を見間違えて UFO と思ったと。という説は当たりませんね。というのは、霧もみ状態になる前に、フェデリック・ヴァレンティッチは UFO を目撃しています。もし霧もみ状態になればですよ。混乱状態ですからね。わーとか、ギャーとかというような声、というかそういう雰囲気があってもおかしくないわけです。セスナは軽い飛行機です。ですから、霧もみ状態になってからこのような更新をしたということは考えられませんね。言い換えますと、操縦のですね、未熟が原因であるとは考えられません。そう考える方が無理があるわけですね。もっと言えば、こじつけなんですね。で、もう一度この声を聞いていただきたいんですけども、この直後に、フェデリック・ヴァレンティッチは消息を絶ちますが、これで自殺説は消えますね。事実であることを宣誓して話します。1971年の1月か2月のことです。正確な日にちは覚えていません。私はその時、D 君という友人のビーチハウスに泊まっていました。ビーチハウスはローンという小さな田舎町の近くにありました。メルボルンの南です。時刻は忘れましたが、朝起きると D 君のお母さんがバスケットにサンドイッチなどを用意してくれていました。その前後のいきさつは忘れましたが、私と D 君はそのバスケット、つまりお弁当を持って出かけました。時刻は忘れましたが、いつも朝9時とかその前後までベッドで寝ていましたから、その頃出かけたと思います。オーストラリア最南端のオッツェへ行こうという話はしていたと思います。D 君の別荘からローンまでは直線距離にして、10キロ。ローンからオッツェまでは52キロ。で、二人で食事をしたのはオッツェ岬の近くでした。ブッシュの中です。私と D 君はフォルクスワーゲンの車の上で座って食事をしました。その時撮った写真が残っています。で、そこで昼食を食べ、オッツェ岬へ向かいました。それほど遠くはなかったと記憶しています。当時のオッツェ岬は、ただの荒れ野原。背丈の低い5センチから10センチ前後の雑草がまばらに生えていた野原でした。野原というより、日本風に言えば殺風景な空き地といった感じでした。何をするでもなし、またしないでもなし。少し離れたところに白い灯台が見えましたが、灯台までは行きませんでした。
で、どちらが先に行ったかは記憶にありませんが、当時の雰囲気からして私が言い出したと思います。何か記念になることをしようと。で、二人で相談して第一にキスをすることにしました。私たちは正座し、前に体をかがめ、手を伸ばし、そのままゆっくりと顔を地面につけ、キスしました。が、その途端、私と D 君は、そのまま眠ってしまいました。眠ったという意識はありませんでしたが、眠ったような印象を持っています。で、私はそのままの姿勢で、次に覚えているのは、ゆっくりと体を起こしている自分でした。私の右を見ると、D 君もちょうど体を起こしているのが見えました。同時に体を起こしたことになります。で、その後、私と D 君はほとんど会話をしなかったと思います。車に乗り、帰路に着きました。しばらく行くと、アポロベイという小さな海岸通りの町に着きました。で、何かを食べようということになり、入り口近くにあったピザショップへ入りました。で、二人でピザを食べました。食べてピザショップを出ました。あたりは真っ暗でした。それが強く印象に残りました。真っ暗でした。オーストラリアの南端といっても、真夏の1月か2月です。日没時刻は午後7時前後ではなかったかと思います。で、その後、数日して、私と D 君は、ジーロンの町へ移りました。D 君の両親は、そのジーロンに住んでいました。そこでさらに一週間ほど過ごしました。で、オツへ行ってから、ちょうど一週間目の夜のことでした。D 君はその時、ベッドの上でライトを照らして本を読んでいました。薄暗い部屋でした。私は D 君に、こう話しかけました。なあ、おかしくないかと。僕たちは、オツエのブッシュでランチを食べたよね。その後、オツエ岬へ行ったよね。車で30分はかからなかったよね。で、しばらく歩いて、大地にキスしたよね、と。D 君は、今でもそうですが、下顎を、親指と人差し指で挟みながら、イエース、イエースと、ゆっくりとした口調で私の話を聞いていました。なあ、D、その後僕たちは眠ってしまったみたいだ。で、起きて、何もしないで帰ったよね。アポロベイでピザを食べた。が、どう考えてもおかしいよ。D、ショップを出た時、もう真っ暗だったよね。つまりね、D、時間が合わないよ、と。そうだろ?だって、僕たち数時間以上も、あのまま眠っていたことになる、と。オツウェイからアポロベイまでは17キロ。車で走れば30分の距離です。また、夏の炎天下で数時間以上も同じ姿勢で眠るなどということがあるだろうか。が、実際には眠っていたことになります。時間はわかりませんが、遅く見て午後2時ごろ大地にキスしたはず。アポロベイには早くても午後6時ごろ着いたはず。計算してみると3時間以上は眠っていたことになります。で、この話はここで終わりますが、実はそのオツエは UFO の出没地であるということを私は日本へ帰ってきてから知りました。その都度 D 君がオツエで撮られたという写真や新聞記事を数回送ってきてくれました。その中の一つが今日のこの動画の中で紹介したフェデリック・バレンティッチ事件ということになります。ですからこの事件のことは特に強く印象に残りました。まだ日本では UFO 問題がほとんど話題になっていなかった頃のことです。で、私がこうした事件の背後で、エイリアンによる人体実験であるものがあるということを知りました。人間がエイリアンにアブダクトされ、
いろいろ人体実験をされているという事件です。が、それとてずっと後になってから知ったことです。1971年当時の私には知る由もない事件でした。で、今でも D 君とは会った時など時々この話をします。去年もこの話をしました。僕たちアブダクトされ、いろいろ検査されたかもしれないね、と。が、D 君は私がその話をするたびにこう言います。ヒロシがそう言うなら、僕もそう思う、と。D 君はその後、M 大学で教授職を40年近く務め、数年前に退職しています。それだけに言葉には慎重で、ことあの日のことになると口が重くなります。私にとってはどうしても理解しがたい不思議な体験ということになります。が、以上、すべて事実であることをここで改めて宣誓します。皆さんはこの私の体験をどう思いますか？率直に言って実に不可解な、私にとってはあまり思い出したくない体験です。この3月に教育評論家という肩書きを外しましたので、皆さんにこうして私の体験をそのまま告白することにしました。広志林、浜松市ジャパン。April the 27th, 2016. Thank you very much for your watching and bye. Albert Einstein wrote, Blind belief in authority is the greatest enemy of truth. And Carl Sagan also wrote, Who is more humble? The scientist who looks at the universe with an open mind andaccept whatever the universe has to teach us, or somebody who says everything in this book must be considered the literal truth, and never mind the fallibility of all the human beings involved. アルバート・アインシュタインはこう言いました。権威主義者の言うことを盲目的に信ずることは、それこそ偉大な真実の敵である、と。また、カール・セーガンもこう言っています。どちらが謙虚なのかわかるかい？心を開いて宇宙をそこにあるがままに認め、それを受け入れる科学者の方が謙虚なのか、それとも本の中に書いてあることが全てであり、真実であると考え、人間の犯した間違いを気にしない人の方が謙虚なのか。どちらが謙虚なのかわかるかい？広志林、浜松市、ジャパン。今ご覧いただいている写真はですね、アポロミッションの過程で、偶然映り込んだ UFO ということになります。私の方で信憑性の高いものを選んでみました。こうした写真がですね、アポロミッションの過程で撮られ、そして、外側にいる私たちにリークされたということになります。こういう写真もあるわけですね。で、これが本物なのか偽物なのかということですけども、特にこの UFO に注意してください。これはアポロミッションの
過程でですね、少なくとも2016年の8月以前に撮られたものです。ここが重要です。少なくとも2016年の8月以前に撮られたものです。が、同じものがですね、実は2014年の3月前後に ISS で撮られられていました。これは ISS ですけども、この右上に注意してください。ISS のですね、固定カメラが偶然このような謎の物体を撮影していました。よく見るとですね、ゆっくりと回転しながら ISS に近づいてきて、そしてパッと消えて、まあ後方ですよね。小さくなって遠くに現れ、また近づいてくるという様子がよくわかります。これについての動画は、2068号の R の方で詳しく紹介していますので、どうかそちらをご覧になってください。で、これは2014年の3月ということになるわけですね。で、左の方は2016年の少なくとも8月以前ということになります。アポロ計画の、まあ、アポロミッションの過程の中で撮られた写真ですから、まあ、1970年以後ということになるわけですね。で、もう一度この両者を比べてみてください。で、ここで考えられることはですね、二つとも偽物なのかということになるわけですよね。で、考え、まあ時系列的に考えますとね、右下のこの ISS で撮られたこの UFO なるものはですね、まあ左で撮られたと思われるその写真を元にして作られた、まあインチキ偽物写真ということになるわけです。つまりこの両者は偽物であるという可能性もあるわけです。どちらか一方が本物であれば、両方とも本物ということになりますね。ここが重要です。論理的に考えてくださいよ。左の方が、まあ、アポロミッションの中で撮られた UFO ということになっています。右下の方は、これは ISS ですから2000年以後ですね、撮られた写真ということになります。ここで、まあ、光の方向を、検証してみました。光の方向が同じであることがわかります。つまり、まあ、合成写真ではない可能性が高くなってくるわけですね。合成写真でないとは言い切れませんけども、まあ、要するに、この二つの UFO がですね、本物か偽物かということになるわけですけども、実はこれと同じものがですね、2016年の9月、今年ですよ。イギリスのウェールズの警察ヘリコプターによって、捉えられていました。左下がその、写真ということになります。で、ここに今詳しく書いておきましたが、要するに左下の UFO はですね、出どころがしっかりとしているということです。まあ、こうした UFO の検証においてはですね、その写真がどこから出てきたかがですね、大変重要です。またそれが決め手になるわけですね。で、その、動画を、まあ皆さんにご覧いただきますけども、先ほど言いましたように、詳しくは2068号の方で紹介していますので、そちらをご覧になってください。これは、この動画はあくまでもダイジェスト版ということになります。これは赤外線カメラで捉えられていますので、白黒がですね、反転した形になっています。夜の9時半前後ということです。ですから、周りの方がより、まあ、暗いと言いますか、黒いということになるわけですね。これがその UFO ということになります。この動画は出所がしっかりとしています。警察ヘリが赤外線カメラで捉えた UFO です。で、白黒反転してみますと、さあ、どうでしょうか？左下はこれは偽物のはずがありません。そしてそれと同じものがですね、月月面上でアポロ11号のミッションの過程でも撮られています。それが左上です。そして ISS の固定カメラでも捉えられています。
で、この3社を比較してみてください。まあ、詳しい検証はですね、2068号の方でしていますので、興味のある方はまたご覧になってください。そして、これら3社を見比べてみてください。細かい点についてですね、検証するまでもなく、これら3社は同じということになります。つまり、中央が本物の UFO ということになりますね。となりますと、左右の UFO も本物ということになります。これが UFO の真実の証拠と証明ということになります。さあ、懐疑的なあなた、UFO なんているかなんて頑張っているあなた、この事実をどう考えますか？それでは、バイ、興味のある方は、2068号 R をご覧になってください。The truth is out there. The X-Files is a mystery science fiction. It means that the truths of these mysteries are somewhere but hidden. More specifically, the quote applies to alien life. Some people think that aliens are out there and thatfinding them would be finding the truth. Yes. Some of this proof may be hidden by the government or other powerful people, but Madala in X-Files believes that the answers to these questions can still be found. The truth is out there. This is Fox Mulder's most important belief.You may know he believes that his little sister Samantha was abducted by aliens when he was young. His entire life has been dedicated to finding out what really happened to her. X-File 真実はそこにある。科学空想小説のタイトルです。X-File という映画にもなりました。つまり、真実はそこにあるのだが、それは何らかの理由により政府もしくは力のある人によって隠されているというわけです。それがそのまま小説のタイトルとなりました。で、X-File の中の主人公のマドラーは、失踪した妹を探しながら、その真実を求めて戦い続けます。テーマはエイリアンや UFO に限らず、あらゆる種類の超常現象に及びます。エイリアンによる人間の誘拐、つまりアブダクションもその中に含まれます。で、今日のテーマは、月面上に現れた UFO です。ここに紹介するこれらの写真は、NASA のアポロ計画の過程で偶然映り込んだ UFO の写真です。私の方で信憑性の高いものを選んでみました。これらの UFO 写真は、本物なのか、それとも偽物なのか。今日はその謎解きに挑戦してみます。では画面を見ながら説明します。この UFO に注目してみます。で、実はですね、これと同じ UFO と思われるものが ISS、つまり国際宇宙ステーションの近くで、カメラに収められていました。2014年の3月のことです。
これからその、動画を皆さんに見ていただきますけれども、この動画はですね、ISS の固定カメラによって捉えられたものです。まあ、この今円形、右のね、円形の中にその UFO が現れてきます。全体に2倍速にしてあります。注意深くご覧ください。で、パッと消えてまた現れてきます。まあ、中部からご覧くださいね。で、こういうのを見ますとですね、頭の中でイエスなのか、イエスでないのか、ノーなのか、ノーでないのかという、まあ、4つの方向からの綱引きが始まります。で、この動画そのものはですね、いわゆる、まあ、ISS から直接配信されている、まあ、動画ですから、偽物ということはあり得ないわけですね。まあ、いたずらということもありえないし、また、月面上に現れた UFO をですね、まあ、それを参考にして作った偽物ということも考えられなくはないんですけども、まあ、それはありえないということになります。まあ、この UFO に注意してください。まあ、中心部に円形部があり、そして、その周りをですね、ドーナツのような形のものが、まあ、取り囲んでいることがわかります。で、大きくし、拡大し、明るくしていますと、このような形が浮かび上がってきます。まあ、これは何かということになりますけども、まあ、皆さんの後は判断ということになりますよね。これは元の画像ですけど、明るくして、まあ、ここでまた明度を上げて、コントラストを上げてみました。するとこういう形が浮かび上がってくるということですね。これが ISS、すなわち国際宇宙ステーションの近くに、まあ、2014年の3月に現れたということです。そして全体としてですね、動画の方を見ますと、もやもやとゆっくりと時計と反対回りにですね、回転しているのがわかります。そして光の方向を調べてみました。で、ISS に当たっている光の方向と、そしてその、まあ、太陽光線ですね。そして UFO に当たっている光の光線の方向を調べてみますと、これ一致してます。まあ、だから本物ということにもなりませんけどもね、少なくとも、偽物の可能性が少しまた排除されたということになるのではないでしょうか。で、検証してみます。まあ、左がですね、これ ISS で撮られた固定カメラによって撮られた UFO ということになります。そして右が月面上に現れた UFO ということになります。同じ写真を使っているってことじゃないですね。違いますね。そして中心部に円形部があり、ま、周りをですね、ドーナツ用のものが取り囲んでいるということです。そして全体にもやもやという、まあ、なんて言いますかね、霧に覆われたような感じになっています。この両者は同じと私は見ました。そして、右の上のですね、まあ、側面の写真も、まあ、実はあるんですね。で、この側面の写真と同じものかどうかということをちょっと検証してみましたが、同じものと見て良いですね。形状が一致します。そこで私は、これらの2枚の写真からですね、このような、まあ、想像復元図を描いてみました。で、窓らしきものがあって、この辺、まあ、辺縁部ですね。そして、そのさらに辺縁部には、こう、また別の窓らしきものがあって、何かしら、こう、後ろと言いますかね、でこぼこした感じがします。まあ、これはあくまでも私の復元ですけども、このようなものがですね、月面上に現れ、かつ ISS の近くに現れたということになるのではないでしょうか。さらに検証を続けてみます。それで、この UFO がですね、今までの、まあ、登録された UFO のどれに、まあ、一番似てるかということを探してみましたけども、まあ、この円盤系のね、UFO は珍しくありませんのし、まあ、典型的なね、まさに円盤ですよね。フライングソーサーの形をしています。そして、エジプトでも同じようなものが、まあ、壁画に描かれているわけですね。まあ、この形はまあね、オーソドックスと言いますか、一般的に見られる UFO です。そして下、これがマヤ、アステカで見つかったアーティファクトです。同じく、右がですね、アステカの、まあ、見つかったアーティファクトの表面に描かれた UFO らしきものです。まあ、これら皆形がよく似てるわけですね。が、しかし、ブルガリアのアレクサンドラ・ネフスキー大聖堂にあります、この絵ですね。この中に描かれている UFO にちょっと注意していただきたい。
と思います。というのはですね、この形が似てるっていうだけじゃなくて、左下のこのビショップを見てください。このビショップについては以前も検証しましたけども、これは超等人間、すなわちコーンヘッドですね。大きな顎、そして頭が上の方に縦型の超等人間です。で、もう一度このビショップを調べてみます。これはかなり以前に作った、私がですね、謎解きを始めた頃に作った動画です。まあ、その中でね、このブルガリアのアレクサンドラ・ネフスキー大聖堂のこの人物に注意していました。で、顔がですね、まあ、普通ではないですね。顔が真っ白ですね。チョークホワイトです。で、ほっぺたが青くて、赤くてね、頭は上に高いと。そして鼻がね、ひざけていて、そして口がなんとなくそっぱ風になってますね。で、これは私は人間ではないというふうに捉えました。そして、これはパラカスで見つか、ごめんなさい。これは超等人間の頭蓋骨ですね。これをここに当てはめてみました。そしたら、まあ、一致すると。ですから、まあ、これは超等人間だと私は判断しました。で、手が異様に小さいですしね。でから、背が高い。まあ、いろいろ、まあ、特徴、超等人間の特徴をいろいろと備えています。このアレクサンドラ・ネフスキー大聖堂の、この、にあるその絵の中に、先ほどの UFO と同じ形の UFO が描かれていたということですよね。ここが今日のポイントということになります。で、これは、この絵画はですね、修復されて、今はもっと、現在の絵画はですね、本当に綺麗な白人の姿に描かれています。で、これがまあ、コーンヘッドです。で、このコーンヘッドと、このビショップの頭の形が一致するということですね。まあ、こういうことです。まあ、髪の毛の薄い人ではないかというふうに判断しています。で、手がですね、異様に小さいんですよね。小さくて長いと言いますかね、そんな感じです。で、これがまあ、繰り返しになりますけども、コーンヘッドの頭と一致すると。コーンヘッドということになりますと、最近私が検証しましたけども、火星から来た人、すなわち、イギギということになります。これはゼカリア・シッチンの書いた本の中にあった挿絵です。で、これはいわゆる超等人間ですね、コーンヘッドを表したものだということを、になります。周りに言ってますか、この絵の周りに6方向の光線を持った惑星が描かれています。6方向です。すなわち火星ということになります。地球は7、金星は8ということに、8番目ということになります。ですから、これはイギギイコール火星から来た人。これはタブレットを解読してそれが分かったんですけども、このイギギっていうのは誰かと言いますと、超等人間、すなわちコーンヘッドということになりますね。まあ、頬骨がですね、異様に、まあ、大きいということです。で、眼光がですね、人間と比べても大きいということですね。目の縁が、まあ、側面まで及んでいるということです。まあ、こうした特徴をコーンヘッドは持っているわけです。頭頂頭蓋骨も人間のそれとは違います。で、これは火星から来た人ということになりますと、アレクサンドリア・ネフスキー大聖堂に書かれているあの UFO は火星人の乗り物ということになるのではないでしょうか。で、結論ということになりますけども、これは月面上で捉えられた UFO です。で、この UFO をですね、まあ、他の事実とつなげていきますと、どうやらこの UFO はですね、まあ、典型的な UFO ということになるわけですけども、この UFO は、まあ、火星人の残留組が使っている UFO ということになるのではないでしょうか。まあ、今の段階ではね、あくまでもファンタジーに近い仮説ということになりますけども、まあ、これで一つの手がかりを得たということになります。まあ、こうした UFO がですね、ISS の周りにも現れた。そして月面上でも現れたということです。そしてその、まあ、左のですね、アレクサンドル・ネフスキー大聖堂にある絵画の中の UFO とも一致するということからですね、まあ、そのような結論を私は、まあ、出します。ということで、続くビデオの中で ISS 近辺で現れた UFO を集めてみました。どうかご覧になってください。Bye for now! Let's coerce NASA into making a confession. Here is the proof and evidence of UFOs. アメリカの NASA を自白に追い込みましょう。ここに UFO の証拠と証明をお見せします。ヒロシ・ハヤシ・
Hamama City, Japan. 最初に ISS、つまり国際宇宙ステーション近辺に現れた5つのタイプの UFO をご覧いただきます。2014年、今から少なくとも2年以上前にですね、ISS の固定カメラが捉えた UFO です。私が知る限り5つのタイプの UFO がカメラに収められていました。で、この中の1つが本物であるなら、残り4つも本物であると考えて良いわけですね。ところがですね、この中のタイプ1の UFO と同じものが2016年の9月16日もしくは17日に UK のウェールズの警察ヘリが赤外線カメラで捉えていました。これがその報告書ということになります。こうした UFO 検証で最も重要な点は、その写真もしくは動画の出どころということになります。が、しかし、この動画は警察ヘリが捉え、なおかつ、当該管轄の警察署がですね、この動画を公表したという点で、これ以上の、これ以上しっかりとした出どころの動画はないということになります。ここが重要です。で、テレグラフやデイリーメールをはじめとする複数の海外メディアがそれを報じています。ここが重要です。ブリストル海峡上空300メートルを飛行していたところ、赤外線カメラに目視できない物体が映し出されたというと。午後9時30分ですから、目視できなかったのは当然かと思われます。で、これがオリジナルの動画です。それをじっくりとご覧になってください。で、後でもまた説明しますけども、この画像は赤外線カメラで捉えられたものです。のものです。つまりですね、見た感じ、白黒が反転しているということになります。白い部分が、実際には暗くて、イコール黒くて、そして黒い部分が実際には白くて、つまり明るいということですね。いわゆる白黒がですね、反転してこのように表示されるということです。その点を注意して、この動画をご覧になってください。そして、記事にはですね、Into the wind、風に向かって飛んでいったと。つまり、風船や気球ではないということですね。と同時に、ドローンでもないということになります。高度300メートル。夜のブリストル海峡の上空です。で、角度によって、このように円形になったり、三角形っぽくなったりします。で、やや角度を変えて三角形になったりっていうところがあります。が、基本的には円形だということですね。円形の輪がですね、二つ重なっているように見えます。これが2016年9月16日。私は下に記録が残っているんですけど、そこには September the 16th、9月16日と表示されています。記事の方では9月17日になっています。2016年の9月16日もしくは17日ということになります。ともかくもこの動画が警察ヘリによって撮られたということですね。で、検証してみます。ところどころストップモーションを入れて、それがどんなものであったかということを皆さんにもご覧いただけるようにします。
風に向かって飛んでいった。まあ日本的に言えば、雲に向かって、雲の流れとは、まあ、逆に飛んでいったということになるんでしょうかね。まあ要するにこれがその、まあ UFO ということになります。このあたりですと、ややこう角度が斜めになったのかなという感じがします。下に楕円形部があって、上に突起物があるように見えます。まあその都度角度を変えて飛んでいるということですね。そして注意していただきたいのは、この UFO そのものが、まあ時計回りに回転しているように見えるという点です。そして、辺縁部がギザギザとしています。そこに注意してください。まあ、こうした物体がですね、2016年の9月、まあ、16日か17日に、まあ、UK で赤外線カメラに捉えられたということです。まあ、言うまでもなく UFO ということになるわけですけども、これと同じものが実は ISS で、その今からちょうどですね、2年半前に固定カメラによって捉えられていました。まあ、それをこれから説明しますが、まずここで確認しておいていただきたいことは、この形ですね。そして、まあ、はっきりはしませんけども、周りがギザギザしていて、ゆっくりと時計回りに回転しているということです。そこに注意してください。で、このギザギザがですね、20から21個であるということは、後でまた説明します。で、赤外線カメラっていうのがどういうものかということを簡単に説明しておきます。これは、この UFO を捉えたヘリコプターではありませんけども、まあ、同じような動画が紹介されていましたので、皆さんにも見ていただきます。まあ、赤外線カメラというのはですね、基本的には暗視カメラということになります。そして、明るい部分が黒く、そして黒い部分が白く映ります。まあ、このようにヘリコプターに搭載してですね、警察では犯人逮捕の、まあ、道具として使っているということですね。で、これが元の画像ですけども、白黒反転しますと、このようになります。つまり、これが本来の明暗ということになるわけですね。これが本来の光ということになります。で、ISS の UFO をもう一度見ていただきたいと思います。で、これが2014年3月22日に私が作った動画です。ウェールズの UFO が捉えるちょうど2年6ヶ月前ということになりますね。2年約6ヶ月前ということになります。これが ISS。この ISS の向かって右側、この丸で囲んだ部分に注意してください。ここにその UFO が現れてきます。注意深くご覧ください。ここですね。で、今から2年6ヶ月前には、これが、まあ、ほぼ本物というふうには断定しましたけども、しかし、まあ、偽物、いたずらの可能性も残ったと言いますか、あったわけですね。で、ここに映り込んでいる、まあ、UFO がですね、実は先ほどから紹介しています、UK のウェールズ、まあ、ブリストル海峡の上に現れた UFO の形とパーフェクトに一致します。それをこれから皆さんにご覧いただきますが、まず、ここで見ていただきたいことはですね、この ISS の右上ですね、このあたりに現れる UFO の形ですね。それに注意してください。
で、この UFO の特徴はですね、まあ急、まあ、ゆっくりと近づいてきて、パッと消えて、そしてその瞬間、ちょっと間を置いてですね、ほんの少し間を置いて、後方にまた下がる、引き下がるという点です。そしてもう一つは、全体にゆらゆらとした感じで、やはり時計回りにゆっくり回転しているように見えるところです。まあそういったことも目を凝らして見てくださればわかると思います。今だんだん大きくなってきましたね。そして瞬間消えますから注意してください。そして次の瞬間に後方に小さくなってまた現れます。今消えましたね。そして後方に現れてまた近づいてきます。まあこれは ISS の固定カメラですからブレはないものと思われます。で、明度を全体に上げてみますとこのような形が浮かび上がってきます。明度を上げてみました。そしてここでまあ光の方向ですね。まあ太陽光線がどちらから来ているかということもまあ続いて調べてみました。ともかくもこれがですね、ISS の近くに現れた謎の物体、繰り返します。今から2年6ヶ月ほど前にこの物体が現れました。まあ明度を上げてみました。彩度はやや上げましたけども、あとコントラストを少し上げて、まあ見やすくしました。それ以上の細工はしていません。これが ISS で、まあ固定カメラに捉えられた UFO ということになります。まあこういう形をしていたわけですね。やはり辺縁部がギザギザしている。という点に注意してください。で、光の方向を、まあ、検証してみました。右下から左上に太陽光線が当たっているのがわかります。ISS の太陽光線もやはり右下から左上に当たっているのがわかります。影の方向でそれがわかります。つまり、矛盾がないということですね。左がその UFO ということになります。光の方向が同じであることを、まあ、検証の一つとしてね、皆さんにお見せしました。そして、この物体が ISS に現れたというわけです。で、今から2年6ヶ月前には、これがですね、UFO、ほぼ UFO であるという判断をしましたけども、UFO であるという確実な判断ができないでいました。が、今回、ウェールズ上空に全く同じものが現れたということでですね、この2年6ヶ月前に現れた ISS の近くに現れた UFO は本物であるということになります。右の方を白黒反転しています。これが元の明暗ということになるわけですね。赤外線カメラはちょうど、まあ、白黒が反転して、まあ、表示されるということです。で、元に戻したというわけです。で、この両者を比べてみてください。まあ、見た感じ同じとわかりますけども、念のためにここが重要ですから、皆さん自身で確認してください。左は、ウェールズの警察ヘリが捉えた、ごめんなさい、右の方はね、右の方は、ウェールズの警察ヘリが捉えた UFO です。左が、ISS の近辺に現れた UFO です。ISS の固定カメラがそれを捉えました。つまり、右が本物であるならば、左も本物ということになります。これが証拠です。皆さんの、まあ、指紋と同じようにですね、犯行現場に残された指紋と同じように、動かぬ証拠ということになります。皆さん自身で確認してください。この両者は本物であるということになります。右が本物ですから、左も本物ということになります。それ以外のことは考えられませんね。つまりこれが証拠ということになります。で、ISS の
5つのタイプの UFO に話を戻します。2014年8月16日にこの動画を発表しました。で、先の、まあ、その動画は2014年3月に発表した動画のものです。ですからまあ、この頃ですね、このような UFO が ISS の近辺に現れていたということです。2014年3月から、まあ、順に5つのタイプの UFO を拾ってみました。で、その都度こうして動画を作って発表してきたわけですけども、タイプ1、2014年の3月に作った動画の UFO と、今回ウェールズの警察ヘリが捉えた UFO と同じだったということです。皆さん、これが証拠です。もうこうなったらですね、NASA に自白を、あるいは NASA をしてですね、自白に追い込むしかないと、私、林浩司は考えています。賛成の方は、どうぞ、まあ、高評価の方に一票入れてください。Bye for now. Is Swiss Billy Meyer a biggest liar or a truth teller? スイスのビリー・マイヤー、世紀の大嘘つきなのか、それとも真実の告白者なのか。今ご覧いただいている動画がですね、ビリー・マイヤーが撮影したとされる UFO です。多くの研究者がインチキと断じています。が、本当にそうでしょうか。今、ライトがつきますから注意してください。ライトがつきましたね。まあ、ここまで細工してあるということになります。そして、右の翼端の方でも小さなライトがつきます。ライトがつきましたね。まあ、このような細工がしてあるということになります。で、今度は、10分の1スローでご覧いただきます。ライトがつきますから注意してください。まあ、1970年代にですね、まあ、このようなインチキ動画を作って、ベリー・マイヤーは、まあ、世界を驚かせたということになります。ライトがつきましたね。はい。で、これが本当にインチキなのか、まあ、逆証明ということになるわけですよね。まあ、これがビリー・マイヤーの UFO です。で、検証してみますがですね、この今、ライトがついた部分に注意していただきたいと思います。この右上ですね、金色のライトがついています。で、それと大変よく似たものがですね、まあ、ブラックナイトと呼ばれている UFO のこの部分に見られます。同じように突起物があり、丸みを持った突起物があり、まあ、右下のブラックナイトの方は光ってこそいませんけども、形が大変よく似ているってことですよね。で、ブラックナイトは、まあ、このビリー・マイヤーの UFO よりもですね、ずっと後に、まあ、公開された写真ということになります。暴露された写真ということになります。で、もう一つのポイントはですね、まあ、これが今日のテーマになるわけですけども、これがビリー・マイヤーの
UFO ですよね。で、このビリマイアの UFO の周辺部にですね、奇妙な突起物がある点に注意してください。まあ、なんて言いますか、ノコギリの歯のように出てますよね。で、これは何かってことなんですけども、この、まあ、ノコギリの歯のようなものを数えてみました。で、突起物に向かってですね、中心から線を引いてみます。で、まあ、分かっている部分だけで、まあ、右の方が4個あるわけですね。で、左の方も、まあ、4個と。で、黄色い線が、まあ、直径と言いますか、中心線になるわけです。ですから、まあ、それをですね、まあ、このように等分に分けてみますと、片側だけで10個から11個あることになります。で、両側では、21個ってことになるわけですね。まあ、20個から22個ですから、21個ってことになります。そしてですね、まあ、9月に、今年の2016年9月に入ってから、UK のウェールズでですね、UFO が目撃されます。この詳しい内容はこの後にその動画をつなげておきますからご覧ください。で、これが UK のウェールズで、まあ、目撃といいますか、赤外線カメラに撮られた UFO です。それにも奇妙な突起物がついています。で、まあ、わかるところだけこうして線を引いて数えてみます。そうするとですね、まあ、これは偶然なのかもしれませんけども、やはり、片方に10個から11個。で、2倍して両方で21個という数字が出てきます。まあ、数が、まあ、これは、あくまでもですね、まあ、このような、まあ、ラフな数え方ですけども、まあ、片方に11個、10個から11個、両方で21個という数字が出てきました。まあ、ほぼ一致するということですね。プラスマイナス1から2の、誤差はあると思います。で、スイスのビリー・マイヤーは世紀の大嘘つきなのか、それとも真実の告白者ということになるかということです。まあ、その判断をなさるのは皆さんということになります。この動画の最後にアンケート用紙をつけておきますから、まあ、ぜひ回答してみてください。それでは続く動画をどうかご覧になってください。バイ。For now. Hot, invisible and flying into the wind UFO was captured by police helicopter in St. Etienne, Wales withOnboard FLIR or infrared camera on September the 16th, 2016. 肉眼では見えない風に向かって飛ぶ UFO を UK のセントアテンの警察ヘリコプターが赤外線カメラで捉えました。2016年9月16日のことです。なんと、イギリスの警察ヘリが未確認の飛行物体と遭遇、その姿がカメラに収められたというのです。謎すぎる飛行物体に地元警察も頭を抱えていると、A 氏、テレグラフやデイリーメールをはじめ複数の海外メディアが報じています。テレグラフによると、9月17日夜9時30分ごろ、NPAS、つまり英国国家航空警察局セントアテンの支部所属のヘリコプターがブリストル海峡上空300メートルを飛行していたところ、赤外線カメラに目視できない物体が映し出されたというのです。今ご覧いただいているのがその映像です。この事実が UFO の存在を証明する証拠となりました。いえ、この動画だけで私、林浩司はその証拠と言っているのではありません。これから順にそれを説明します。20分だけどうか時間をください。その20分後にあなたもこう言うでしょう。この動画こそが UFO の存在を示す物的証拠であると。浩司林、
浜松シティ、ジャパン。こうした UFO の動画検証で最も重要な点は出どころがしっかりしているかどうかという点ですね。が、この動画は間違いありません。イギリスのセントアテンの警察ヘリが赤外線カメラで捉えた動画です。で、この動画をもとに検証を重ねてみますが、これは赤外線映像ですから、白黒が反転しています。で、その動画のですね、出所をもう一度皆さんと一緒に確認してみたいと思います。これが NPAS のホームページです。英国家航空警察局ということになります。で、その中にですね、こうした記事が紹介されています。UFO の撮影に成功したというわけですね。で、その中に、まあ、このように書かれていますけども、この物体は何かということですね。で、この物体についてこれから検証してみます。これはまさしく UFO ということになるわけですね。未確認飛行物体ということになります。で、肉眼では見えなかったってことですね。午後9時過ぎですから、肉眼では見えなかったのは当然かと思われます。まあ、光を発していなかったということですね。が、赤外線カメラには映っていたということです。高度は177フィート。で、地元警察も頭を抱えていると。テレグラフやデイリーメールをはじめ、複数の海外メディアが報じている。まあ、出所はこのようにしっかりしているということです。が、この程度で、先にも言いましたように、私、林浩司が、これでもって UFO の証拠などというつもりは、微塵もありません。まあ、しばらくお待ちください。で、この UFO について、話を進める前に、検証してみます。まず、まあ、オリジナルの UFO 動画を見ていただきたいと思いますが、このように、まあ、飛行物体が飛んでいたわけですね。で、これを、どう解釈するかですけども、まあ皆さん自身で判断してみてください。これは何かということですね。そして、まあ、その、まあこの記事によればですね、この UFO なる物体は風に向かって飛んでいたと、すなわち、まあドローンや、あるいは気球のような、まあ、風船ではないということですね。まあ、そこが一つのポイントになるわけです。で、これは何かってことですけども、ここだけでは断定はできないんですよね。ここだけではということは、この動画だけでこれが UFO であり、またこれでもってですね、UFO の存在を示す証拠とは言えないということです。まあ、ともかくもこのオリジナルのその動画を今皆さんにご覧いただいてますけども、まず皆さん自身の目で見て、まあ、皆さん自身で考えて判断していただくということですよね。風船だと思うならそれはそれで結構だし、ドローンだと思うならそれまた結構だということです。高度300メートルです。まあ夜9時過ぎってことになりますよね。で、日付がですね、記事によると17日になってますけども、下に動画撮影の記録が、ついでにこうってなってますか、タイトルのように出てますけども、それを見ると16日になっています。ですから私は9月16日とここで表記しました。で、この物体がですね、まあ雲をと同じようになって消えたり、あるいは現れたりしますが、角度によってこのように、まあ、円形に見えたり、あるいはまあ、なってますか、三角形に見えたりするということですね。ここも一つの重要なポイントですから、しっかりと確認しておいてください。二つの輪がこう、なってますかね、リングがくっついているようにも見えます。で、先ほど言いましたように、これは白黒反転なんですよね。赤外線カメラで捉えますと、まあ、白黒が一般的には反転して、まあ、表示されるということです。ですから、まあ、白い部分が夜の景色であり、黒い部分が UFO ということになるわけです。で、肉眼では見えなかったという点で、まあ、光ってはいなかったということですね。ここですね。まあ、風に逆らって飛んでいるということです。で、これが何かということなんですけども、繰り返しますが、ここだけでは判断できないということです。まあ、しっかりここを皆さん確認しておいてください。ともかくもこれがオリジナルの、まあ、フッテージということになるわけです。
で、まあ、ヘリコプターの赤外線カメラがこれを捉えていたということですね。で、これは何かということなんですけども、実は、後で言いますけども、これと同じものが別の場所で撮影に撮影されています。まあ、その前に今皆さんにこのように、イギリスとですね、ウェールズの上空に現れた UFO をご覧いただいています。で、ところどころにストップモーションを入れて検証してみます。まあ、こういうふうに飛んでいたということですね。で、円形になったり、まあ、角度を変えることによって三角形っぽくなるということですね。で、ここでストップモーションをかけてみます。で、明度を上げたり、サイドはほとんどいじってませんけども、明度を上げたり、コントラストを上げたりしています。まあ、このような形が浮かび上がってくるということです。まあ、一見すると二つの円で構成されているようにも見えます。中部からご覧ください。今度は別のシーンでストップモーションをかけてみます。この逆、また、なんて言いますか、三角形に見えるような部分ですね。なんとなくここ三角形にも見えるということです。まあ、角度が違ったということになるのでしょうか。これが後で、まあ、一つの重要なポイントとなります。まあ、角度によってね、まあ、円形に見えたり、あるいは三角形にも見えるということです。繰り返しになりますけども、赤外線カメラで捉えた映像というのは、白黒が反転しているということです。これも一つの重要なポイントになります。まあ、このような形をしていたということですよね。まあ、カメラがしっかりと捉えていたということです。中部からご覧ください。で、まあ、全体としては、まあ、風に逆らってと言いますか、雲に逆らって飛んでいると。が、しかし、ゆらゆらしているのは、カメラの方のブレーカーかもしれませんね。このあたりでそれがわかると思います。まあ、割と直進飛行をしているということになります。まあ、この角度から見ると、このように見えるということですね。で、またこの角度から見ると、今度は円形にも見えるということです。まあ、イギリスの警察ヘリコプターのいいところは、こうした画像をですね、まあ、堂々と発表していくってことですね。日本では考えられません。まあ、それはいいんですけどもね。いいってわけじゃありませんけども、まあ、日本は閉鎖主義の国ですからね。まあ、要するに、こうして見ますと、まあ、確かに円形の物体が飛んでいたことは事実です。まあ、これをですね、ヘリコプターであるとか、今、問題になっているドローンであるか、ということになりますと、まあ、そこまでね、いわゆるまあジグソーパズルのチップのコマを埋めろと言われましても、それはできないんですよね。が、林博士は、これを元にですね、UFO の存在をこれから証明します。じっくりとご覧になってくださいよ。まあ、要するにこれがストップモーションで止めた、その UFO の、形ということになります。これはピントが合わないときにあのように、まあ、ハレーションのような感じになるわけですね。で、これと同じものがですね、実は ISS で捉えられていました。それはあの、随分以前に発表し、それから9月24日にも発表させていただきました。で、この ISS の、まあ、固定カメラがですね、実はこのような UFO を捉えていました。756号でそれを発表させていただきました。2014年の3月22日です。まあ、今からもうね、2年半近く前ということになります。で、この ISS のですね、固定カメラが、まあ、右の上の方、右の中央あたり、ここですね、このあたりにその UFO が現れてきますから、注意深くご覧ください。で、これを発表したときにはですね、まあ、UFO とは断言できないと。というのは、いたずらの可能性もありますからね、この世界本当に多いです。
自らいたずらを作って、まあ、UFO と思い込んで、そして発表している人もいますから、注意が必要です。ともかくも、ここにそういった物体が現れてきます。注意深くご覧ください。まあ、見にくいですけども、ただぼんやりとなんとなく見えますよね。この丸い部分に注意してください。そしてその物体がですね、急に近づいたり遠ざかったりします。今のこの丸い部分あたりをしっかりとご覧くださいね。そこに今、言ってますか、ウェールズの上空に現れて、そして赤外線カメラに撮られたのと同じ、全く同じ UFO がここに現れてきます。拡大しています。ここですね。そして全体にですね、ぼやぼやとして、ゆらゆらとして、そしてゆっくりと回転しているのがわかります。ここですね。それを注意深くご覧ください。で、初めは小さいんですけども、だんだん近づいてきます。そして、注意深くご覧くださいね。ゆらゆらとしながら、まあ、ローテーションをしているということですね。ゆっくりと時計回りに回っているのがわかりますか？ゆらゆらとしながら、そして ISS に近づいてきました。そして回っていますね。まあ、これが何であるか。今から2年半前にはですね、まあ、断言はできませんでしたけども、というのは先ほど言いましたように、まあ、いたずらもありますからね。しかしこれは ISS の固定カメラが捉えたまあ、UFO ということになるわけです。明度を上げていますと、このような形がくっきりと浮かんできます。拡大しています。この形なんですね。しっかりとご覧ください。この形なんですよ。これは赤外線カメラで捉えたものではないですから、元の光、色ということになります。明るくしています。これが ISS が捉えた UFO ということになります。もう一度、私の方でですね、拡大、そして、明度を上げてみます。そうしますと、こういう、まあ、形が浮かび上がってくるというわけです。で、2年半前には、UFO とは断言できない。何かの、まあ、別のものかもしれないということで、まあ、一度はペンディングにしました。まあ、それと同じものがですね、今回、UK のウェールズの、セントアテンの、まあ、警察ヘリコプターが撮った赤外線カメラの映像の中に映っていたというわけです。これからそれを比較してみます。この輪郭がですね、ぼやぼやぼやとしている点に注意してください。で、光は、まあ、右下の方から当たっていると。これは、ISS の光の方向と一致しています。まあ、そうした検証もしてみたわけですね。で、まあ、IS の方も右下の方から太陽の光が当たっていると。まあ、そういうことで、この UFO の受けている光とは矛盾がないということを、こうして証明しました。左上がこれがその UFO です。光は右下から来ていますね。そして、それが映り込んでいたということです。で、それをもう一度、私の方で、明度を上げて確認していただきます。ここが重要ですから、しっかりとご覧ください。円形が2つあって、そして輪郭がぼやぼやとしていますね。で、この形と、ウェールズに現れた UFO の UFO と比較していただきます。これが ISS が捉えた UFO の写真です。動画ですね。右が UK で現れた UFO です。白黒が赤外線カメラですから反転しますから反転します。これが元の色ということになります。これが元の色ということなんですよ。色というか白黒になるわけですね。明度になるわけです。で、それを両者を比較してみます。もう見た感じでわかりますよね。全く同じなんです。全く同じなんですよ。まあ、念のために皆さんに今このようにご覧いただいてますけども、この両者は全く同じだということです。輪郭がぼやぼやしている点も同じだという点に注意してください。
で、ここにまあ、中心部のようなものがあるということですね。そして輪郭にですね、まあ、ぼやぼやと言いますか、右の方を見ていただくとわかりますが、ノコギリの刃のようにトゲトゲになっているのわかりますか？右の上の方に注意してください。右の上の方ですよ。輪郭がトゲトゲしく、トゲトゲってしかなんていうんですかね、ノコギリの刃のようになっているのがわかります。つまり、綺麗な円ではないということですね。それは左の ISS に現れた UFO もそうであると言えます。そのようですね。まあ、輪郭がぼやぼやとしているのはそのためだということになります。まあ、この両方とも本物か偽物かということになりますと、両方とも本物であるという、まあ、論理的に考えればですね、まあ、ことになります。いいですか？両方とも本物であるということになります。これが第一の証拠です。が、この程度では皆さんまだ満足なさらないと思いますね。実はこの事実がさらに重大な謎解きの事実へとつながっていきます。先ほども言いましたように、このぼやぼやとしたところはですね、まあなんて言いますか、ノコギリの刃のようになってますね。ここを注意深くご覧ください。ここを注意深くご覧ください。これがですね、今まで解けなかった謎を解いてくれました。皆さんいいですか？この UFO なる物体の周囲がですね、ノコギリの刃のようになっています。ノコギリの刃のようになっています。イコール、ビリー・マイヤーの UFO ということになります。ビリー・マイヤーの UFO をご覧ください。やはり、周囲がトゲトゲしく、ノコギリの刃のようになっています。これでビリー・マイヤーの UFO が本物であったという証拠になります。長い間疑われて、懐疑的な人は、ビリー・マイヤーの UFO を、偽物である、偽物であるということを論じてきました。主張してきました。しかし、それから40年近くを経て、今、そのビリー・マイヤーのこの UFO が、本物であったということが証明されたということになります。注意深くご覧ください、皆さん。これが証拠ですよ。ビリー・マイヤーの UFO が、本物であったという証拠なんですよ。インチキだ、偽物だ。嘘つきだと言って罵倒してきた皆さん、反省してください、少しは。まあ、少し熱くなりましたけども、ビリー・マイヤーは悔しかったんでしょうね。悲しかったんでしょうね。いわゆる、まあ、なんて言いますか、嘘つきと罵倒されて、まあ、この世を去っていたわけですけどもね。まあ、このビリー・マイヤーの UFO の縁を見てください。この縁が、いわゆる ISS で撮られたUFO と、そして今回、ウェールズで撮られた UFO の縁と一致します。おそらく詳しく調べれば、その数も一致するはずです。下が、ビリー・マイヤーが別のところで撮った UFO の写真です。右上が、これが ISS が撮られた UFO です。そして右下が、今回、ウェールズで撮られた UFO です。で、比較してみてください。この、4社は同じであるということがわかります。まあ、最後にもう一度、ウェールズ上空に現れた UFO の動画をご覧いただきます。少し熱くなりましたが、どうかお許しください。Bye for now!